エコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。国枝先生と彩香先生に聞いてみよう。アローハー、国枝カーヘオナーラジ堺プラスタジオ堺国枝です。アシスタントの戸堀彩香です。画面外から娘のりかこです。今日もよろしくお願いします。さあ、今回はチャレンジ企画です。久々。私がするのが初めてなのでワクワクします。こっち側に回るのが初めてなのでいや、私は何回もやってるからドキドキします。はい。では企画名はその名もあなたはできてるハワイ語抜き打ちチェックですはい、今から紙に書いてあるいろいろなハワイ語を2人に見せます。本物のテストですね、これね。抜き打ちですから5秒後に準備はいいですか？それでは何々先生どうぞと私が言うので、呼ばれた人はその単語の読み方を答えてください。ドキドキするわ。単語の数は全部で5個はい。あ、こで発音は一発勝負になります。取り直しは聞きません。もう発音もするってことですね。恥をかく。単語が出てきて、それを読むや読ん。みを見て読む。で意味は言わなくて、意味はなしです。発音チェック。発音チェック。発音チェック。今回は点数制で正解であれば10点。ちょっと惜しいって思った時は5点。正解からちょっと遠いなって思ったら0点になります。点数つくんだ。そうです。テストなので。はい50点満点中30点以上でクリア。20点以下は赤点です。ですが採点方法は私の独断と偏見でさせてもらいます。ご了承ください。はいなので視聴者の皆さんもぜひぜひチャレンジしてみてくださいね。自分は大体何点だったかみたいなのをコメント欄に書いてもらえたら嬉しいです。ではやっていきましょう。書いてある単語には、だから過保護とか沖縄とかを一切書いてない状態である書いてある状態今回は書いてあります。でもそれを本当にちゃんと言えてるかっていうチェックになってます。それかよ。皆さんには見えないんですけど後ろでカンペ出してます。いきますさあ、一緒にか。恥かこうか。第1問デディン。こデディン。お、はい。れはね皆さん言えてほしいですね。え、これは多分お二人とも大丈夫だと思うので2人一緒にお願いします。準備はいいですか？はい。それではどうぞ。アローハハ。イエーイ大正解。ピポピポ。10点10点です。これね何回も言わせてもらってるんですけど、アロハって言っちゃった人ちょっと5点にしといてください。アロハとかアロハって普通に言えた人は10点です。バオーケーッチリはい。皆さん言えててほしいです。はい。はいどんどん参りましょう。第2問。2、3、4、5。それでは国枝先生どうぞ。ワイキーキ彩香先生どうぞ。バイキーキピポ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 そうなんですね。これワイキキって言っちゃう人多いんですけど、バーじゃなくてワーでもどっちでもいいと思います。私は多分ワーかなって思うけど、どっちでもいいと思うのでどちらも正解です。キーキーワイキキって書いてあってもキーキーですよ。ー。オッケー。ちょっと大丈夫やな。まだまだ初級だね。ー。きっとそうだと思う。それでは第3問。オッケでね。それでは彩香先生どうぞ。花ホ国枝先生どうぞ。ー。花ホピポピポピポこれどこがポイントだと思いますか？ー。ほそうなんです。花ホはダメってこと。花ほうじゃなくて花ほう。ちゃんとうを発音するように気をつけましょう。これはかなり満点やね。今のところいい感じですよ。花ホの意味とかはこうミュージシャンの方とかが最後まで曲終わってアンコール的な意味で花ほうっていうのが結構文化ですね。
これ言わないと失礼に当たるので皆さん言うようにしてください。もし言わないとなんかみたいなこういう感じでハワイの人待ちますのでちゃんと言ってあげてください。鼻ほうですね。鼻ほう、ちゃんと口を閉じるということに気をつけましょう。第4問、あと2問になりましたね。じゃあこちらです。ででん言えてほしいですね。それではじゃあ国枝先生どうぞ。カヘオナーラニ彩香先生続いてどうぞ。カーヘアオナーラにイエーイ、正解。もう合格点ですね。大丈夫、これは赤点じゃなかった赤点免れました。これはね言えてほしいですね。国枝先生のハワイアンネームでございます。はい。最後ですね、少し長いです。やっぱりな。 2枚になってます、紙だと。でもこれは絶対皆さん知ってるところになります。それではででん、3、5、準備はいいですか？はい。それでは彩香先生どうぞ。ハイナイヤマイアナカプワナ国枝先生どうぞ。ハイナイヤマイアナカプアナ。おー、国枝先生を一応正解。彩香先生すっごい惜しいです。最初はすっごいいい感じ。でもよくあるのがアナの前アナって言っちゃう先生が多いです。ハイナイヤマイアナカプワナ全部つなげるアクセントとか沖縄がついてるっぽく聞こえちゃうってことだ。そうなんです。ハイナイヤマイアナカプワナって言っちゃう人が多いかなって思うので、ハイナイヤマイアナカプワナと沖縄のないところに沖縄入れないっていうのを気をつけてもらえると、でも彩香先生もほぼほぼバッチリですね。なので8点ぐらいもうあげてあげたいぐらいです。はい、じゃあこんな感じで結構簡単でしたかね。結果発表、国枝先生50点満点、彩香先生47点、2人とも30点以上合格です。おめでとうございます。皆さんはどのくらいできましたか？合格された方おめでとうございます。惜しくもクリアならずだった方あんまり落ち込まないでください。あくまで採点基準私なのでねチャレンジしてくれたことが素晴らしいので皆さんナイスチャレンジということでありがとうございます。はい、今日はいろいろ細かいことを言いましたが、なんといってもこの企画ハワイ語の存在を知ってもらうとかハワイ語に興味を持っていただけたらバッチリです。ハワイ語は日本語に似ていて英語より簡単なので興味を持たれた方はちょっと勉強してみてはいかがでしょうか。それじゃあ今日はこの辺で最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録ポチ、グッドボタンポチ、どうぞよろしくお願いします。またお会いしましょう。結果発表と参りますか。私満点よ。あ、だから言っちゃった